初期に登場した311系、昭和生まれじゃないけど思い入れがある好きな車両。隣は373系6両編成の乗り得普通電車だな。確か豊橋と浜松の間を2往復してから特急稲地の運用に着くんだったかな。ムーンライト長良号の折り返し普通電車、東京発静岡行きが懐かしいな。米原7時7分発ロングラン特別快速浜松行きは豊橋駅を9時12分に発車。元東急のステンレス車7200系は渥美半島を走る豊橋鉄道渥美線。かつては名鉄パノラマカーと同等の車体でありながら吊り掛け駆動という異端児7300系が走っていたんだよな。小牧線で乗った思い出の車両、保存車両を巡ったことがあったな。豊橋で大勢の人が降りていったから車内は随分空いた。特別快速と言いながら豊橋から浜松までは全部の駅に止まるからこの電車に乗る優位性はなくなったからな。貨物列車を見つけて子供が声を上げる。国鉄 EF65 電気機関車が牽引しているとわかるやさらに雄たけびを上げる。国鉄の良さがわかる少年、将来有望だな。新所原到着の前に高架橋の廃線が見えてきた。国鉄二俣線、現在の天竜浜名湖線から東海道本線をまたいで下り線に合流するためのものだな。国鉄二俣線は東海道本線の新所原と掛川の間が普通になった時に備えて作られたバイパス線で昭和15年に全通している。調べてみると実際に昭和19年の東南海地震、昭和20年の空襲により東海道本線が被害を受けた際に迂回路の役割を果たしたそう。浜松名古屋間の電化は昭和28年だから当時は SL が引く客車列車かな。昭和62年に第3セクター天竜浜名湖鉄道となる。後で乗車してみよう。鷲津駅からは昭和4年に操業を開始した富士紡績鷲津工場への貨物線が伸びていた。昭和19年に兵器工場となり豊川海軍工廠の銃弾や砲弾を製造していたそう。2000年に閉鎖され現在は住宅地になっているけど緩やかなカーブがそれとわかるな。あれは唯一現存する関所の建物、東海道の新井関所だな。1858年の建物で明治2年に関所が廃止されてからもずっと学校や役場として使われてきたそう。木造建築を末永く残すにはやっぱり使い続けることが一番なんだな。豊橋浜松間のハイライトは何といっても浜名湖。湖といってもほぼ海を渡る長い第三浜名橋梁。確か浜名湖に架かる3つの鉄橋と天竜川橋梁が攻撃される懸念から二俣線が敷かれたんだったかな。周りに障害物がなく視認しやすそうだし軍の拠点が集まる浜松に近いからな。実際に浜松は空襲された回数が日本一の27回。本当に大変な目にあっただろうな。そうそう、弁天島駅のホームは通常の2倍くらい幅が広いんだったよな。一部通常サイズの屋根が使われているから大きさの比較ができて分かりやすいな。7月に弁天島花火大会が開催され大勢がこの駅を利用する関係でホームの幅が広いのかな。臨時の改札口も設置されている。
確か豊橋と浜松、静岡からの弁天島行き臨時列車も走るんだったかな。浜名湖が遠州灘につながる開口部今切れ。新井関所の正式名称は今切れ関所らしい。近代的な橋上駅舎を持つ舞坂駅は明治21年の開業。歴史が長いんだな。小さな車、大きな未来の鈴木自動車本社工場がある高塚駅。高塚駅から分岐した専用線はまだ少し面影が残っているな。もしもまだ現役だったならジムニーを満載した区5000貨車が見られたかもしれないな。いや、区5000はそれなりに大きな規模の設備が必要だからここには入線しなかったかもしれないな。西側には広大な西浜松貨物駅が横たわる。あれはセメントを積み込む設備だな。タンク貨車が4両止まっているけど保存車両だろうな。この左側にはコンテナを扱う基地があり、さらに南側には車を運ぶ貨車区の基地もあったとか。鈴木自動車があるからな。北側には新幹線の検査を行う JR 東海浜松工場が構えている。日本の大動脈東海道新幹線の安全を守る心臓と言えるよな。いつもお世話になっています。浜松工場から地上時代の浜松駅までは専用線が敷かれていた。今でも緑道に生まれ変わった敷地が残されているから後で巡ってみようかな。まもなく終点の浜松に到着です。浜松に到着、出口は右側です。大正元年に竣工した国鉄浜松工場は SL の修繕から始まり C51、D51、52の製造を手掛けてきた。そしてこの地域に金属加工の技術を根付かせ名だたる企業が生まれたんだな。関西鉄道の四日市工場もそうだったけど黎明期に鉄道の工場が立つ意味は一つの町の技術的優位性を数百年間決定づける重要なことだったんだな。今なら激しい誘致合戦が起きそうだけど当時はどうだったのかな。米原から 188.8km、 2時間と41分かけて浜松駅に到着。静岡方面の211系2両編成は6000番台かな。この車両を見ると静岡駅圏内に来たって実感が湧くよな。すぐに静岡行きが連絡するよう311系8両編成は豊橋行きとして折り返してゆく。浜松で用事を済ませ浜松工場の専用線を歩いてみる。日が沈む前に全部見えるかな。ここは踏切があったんだろうな。綺麗に舗装し直されていて跡形はない。虎島の柵だけでも残っていれば面白いけどな。少し歩くとSL じゃないか。小さいながらも存在感があるな。線路幅 762mm のナローゲージかな。貨物ヤードでの貨車の入れ替え用に製造されたのかな。
と思ったけど、親切な説明板に東納鉄道で使われたと書かれている。大正7年1918年に東納鉄道に導入された A 型 SL2 機のうちの1機、後にタイタ線の所属となり国鉄ケ90型となる。1951年に交通博物館へ、1957年国鉄浜松工場で保管された後、この場所で余生を過ごしている。昭和57年1982年に大規模修繕が実施されたからか、雨ざらしにしては保存状態がいい気がする。おお、こういうのを待っていたんだよ。大きな踏切跡、歩いてきた甲斐があったな。3車線くらいの線路が敷かれていたのかな。この先は浜松工場へ吸い込まれてゆく。国鉄時代にはいろんな名車両が通っていたんだろうな。